ども、ロードシルクチャンネルへようこそ、シルクロードの個人チャンネルでございます。本日の動画はですね、こちら、視聴者さんからのプレゼントがワンボックス届きました。この一箱をね、開けていこうかなと思います。いやー、これ家の前に置いてあってね、数箱来るの待とうかなとも思ったんですけど、そういえば一箱の状態で開けたことってほとんどないんじゃないかなと思いましたので、このね、大切な大切な一箱をね、開けていきたいと思います。それではね、これ結構時間かかるんですけど、まあでも一箱だから意外とさっと終わる可能性はありますけど、ちょっと今から開けていきましょう。開封スタート。いつも視聴者の皆様ありがとうございます。いやー、このね、段ボールで来るっていうのもすごいよね。冷静に考えて、ここの箱に入るほどのプレゼントをね、皆様から頂いてるってことですから、ありがたいですよ。それでは開封していきましょう。オープン。ちょっと待ってね、1個目からめちゃくちゃ、これ呼びますね。普通にネットフリックス、フィッシャーズ、シルクロード様。シルクロード様の SNS にて、ネットフリックス作品、サンクチュアリのご紹介を拝見しました。本作を応援していただき、誠にありがとうございます。サンクチュアリのクリアファイルとステッカーをお送りさせていただきます。おおはははは、マジでウケんだけど、やばっ。ネットフリックスのサンクチュアリの、クリアファイルでーす。はい、こちらも、うわ、ジャッシュ。一ノ瀬渡さんだっけ、主人公の方。確かね、この方ね、結構いろんな作品に出てて、もともとね、格闘技かなんかやられてた気がするんだよね、本当に。ハイアンドローとかにも出てますよね。いろんなね、ほんとそういう武闘派な作品によく出てるんですよ。いやー、すごいよね、これ。マジで見たんですけど、めちゃくちゃ面白かった。本当にね、このサンクチュアリっていう作品の人間ドラマ、まあ、相撲が題材となってる作品なんですけど、ね、土俵をね、聖域と言ってるんですけど、これはね、相撲を知らなくても見れる。で、本当に主人公の猿翁が本当に人間すぎるのよ。もうお金が欲しい、モテたい、本当そういうね、人間ドラマがめちゃくちゃあるので、このサンクチュアリはね、ぜひとも見てほしいですね。どうやって相撲で強くなるんだってね、主人公が考える時があるんですけど、そこがね、もうなんか人間として一皮めくなんかこう向けたみたいな、そういう感じがね、見れるんでね、めちゃくちゃ面白い作品になってるんで、ご覧ください。さて、開けよう。こちら、これなんだろう、ダンボール出てきた。ダンボのお手紙、かわいい。お手紙は後で読ませていただきます。えっ、カードボックス出てきた。めちゃめちゃな枚数入ってるけど、ちょっとごめんね、これ一回寄せます、こっち。えっ、何これ。あ、ディーレギュレーションだけど、いろんなカード入ってる。あ、ヤレユータンとか。しかも丁寧に、多分ね、1スリーブ4枚ずつカード入れてくれてるね。うわっ、ネオラント入ってた。バシャーもネオラント、ワタシラガ V、 めちゃくちゃいいカード入ってない。ちょ、厳選して嬉しかったカードをちょっと抜いていこうかな。あ、ライチュー V 入ってるわ。あれ、まあ、こんなにいいカードいっぱい入ってましたよ。うん、ありがとうございます。他にもね、なんか今後使えそうなカードだったりっていうのをね、こうやって抜いてきましたけど、いや、めちゃめちゃいいカード入ってる。いただきとかね、まあ、霧の水晶4枚マジで嬉しい。あとレッスンスタジオとかもね、いつか使う気がする。うわ、すごっ、ありがとうございます。カードボックスが送られてきた。そしてな、これはこれは俺こないだ動画にしたぞ。わーお。こちら、25周年アニバーサリーコレクションボックス。こないだ言ったやつです、これ。リーリエコスモウムが入ってると、そのカード今1万円ぐらいするんですけど、リーリエが映ってるからね。25周年アニバーサリーボックス、ここから僕が引きたいのは、まあ、コスモウムの、スクエアミラーとニューですね、の UR。 ありがとうございます。これはいずれ開封させていただきます。あ、やばいの見た今。待って、やばいの見たぞ。やばいの入っとる。これ動画でやりましたね、151のファイルのやつ、モンスターボールのやつと、不思議花、リザードン、カメックスのやつですね。これ151のパックがね、どっちも5パック入ってるんで、10パック手に入りました。ありがとうございます。そして、あー、ワンボックス入ってた。ポケモンカード151、ワンボックス入ってました。うわー、すごい。で、これを送ってくれた方は、この方ですね。ありがとうございます。めっちゃ嬉しいやつ来た。デッキシールド、これロケット団の榊のデッキシールドですね。ありがとうございます。うわー、これは嬉しい。まあ、いずれ視聴者さんからいただいた、まあ、ボックスを開封してみたっていう動画をあげたいと思うんで、まず151と25周年アニバーサリーコレクション決定です。これはね、視聴者さんからいただいたやつなので、開けたいと思います、その動画で。お、これは何だろう。お手紙ありがとうございます。え、かわいい、これ超かわいい。ポケモンオリパって書いてある。開けてみよう。ナンバー1、ナンバー2、ナンバー3、ナンバー4までありますね。じゃあナンバー1から見ていきますか。ナンバー1、せーの、
おお、ルギア V 入ってました。いいカードですね。まだルギア強いんで。じゃあナンバー2、せーの、ドン。お、ギラティナ V スター、いいですね。まだ強いですよ。めっちゃ環境のカード入ってる。こちらいきます、せーの、ドン。え、メロン HR。 おお、しかも古い方のイラストのメロンですね。めちゃんこいいカード出てくるやん。え、これでナンバー3でしょ。サポートあるな。ナンバー4、メロンと同時期ぐらいのやつじゃね。ルリナとかね、ルリナの SR とか。いきます、せーの、ドン。シロナの覇気の HR。 おお、めちゃくちゃいいカード入ってるやん。うわ、超楽しかった。オリパ、ナンバーワンから4までありましたけど、今はなき HR のレアリティ。いいですね、シロナの覇気。ちなみにね、シロナの覇気はね、俺本当にいろんなデッキで使ってたんで、僕おっきいポケモンで攻撃していくみたいなデッキがそんなに得意じゃないんですよ。小粒なやつでサイドレースとかダメージ計算してちょこちょ こうダメージを振っていくみたいな、デッキが大好きなんでね、シロナの覇気は強いんですよ。ありがとうございます。面白かった、オリパ。他にもね、なんだろう、あれ、まだまだある。これスカーレットのデッキシールド、こちらね、霧の水晶なんかも入っている、とてもね、素晴らしいデオキシスの、デッキですね。なんかあった、開けてみよう。かわいい。こちら、順番に見てくださいって書いてある。上から順番に見てってことか。見ていくよ。ルカリオ、翡翠のメロン、雫もホルビー。あ、ここは結構コモン系のカードですね。でも多分いいカード入ってそうな気がするよ。まあ最近のカード結構入ってる。お、ポケモン入れ替えいいですね。雷エネ、ダブルターボいいですね。アマージョ V、バシャーモ V、ES3V、翡翠マルマイ、怪力 V マックス、あ、ダストダスいいね。丸役で、あ、翡翠ゾラク素晴らしい。お、輝くサーナイト。あ、嬉しい。輝く月光が入ってました。うおー、今現在もちゃんと猛威を振るってますからね。そして最後が、あ、25周年のルギア入ってました。これ嬉しいね。サーナイトと月光がマジで嬉しい。輝くサーナイト、輝く月光、ありがとうございます。うわー、オリパも送られてくるようになった。楽しい。めちゃめちゃいろんなのが入ってるな。これなんだろう。あ、ポケモンセンター。え、びっくりした。え、あ、ちげえよな。あ、びっくりした。めちゃくちゃびっくりした。今通帳送られてきたかと思ったわ。おしるくお兄さんって書いてある。五つ葉銀行、なにこれ。中に何か入ってんのかな。お、ロードシルクって書いてあって、お手紙だ。あー、びっくりした。ちょっとさすがに通帳送られてきたら、ちょっと返すわ、さすがに。ありがとうございます。びっくりした、心臓に悪いわ。ありがとう。これお手紙入ってたんで後で見ます。うわ、出た。これ虫神器じゃない。出た、これ。これ100円ショップだったっけ、これ。うわ、やば。こちら、虫神器っていう、カードなんですけど、これね、言わずと知れたカードなんですよ。これ実はダイソーって皆さんわかります？あのダイソーで売っている、これカードゲームなんですよ、虫神器。うわ、やば。虫神器のスターターセット入ってた。これ虫で、攻撃力って体力とかあるんですけど、それでね、戦っていくっていう、虫を戦わせる、そういったカードゲームなんですよ。虫神器入ってたじゃん。え、今度やってみるわ、虫神器。ちょっとスターターデッキ使って今度戦ってみるわ、誰かと。誰とやろっかな。スターターセット多分2個入ってるんで。ありがとうございます。ダイソーのカードでね、めちゃくちゃ有名なんですよ。こちら、あれ、こちらね、今プレゼントいただいたんですけど、まあこの正面にこうね、オリパも入れてます。遊戯王も、入れてみました、書いてありますけど、この方のね、このシール、これどっかで見たことあるなと思ったら、YouTuber のハイサイ探偵団のこれやつですね、テープ。ハイサイ探偵団とこのロードシルクで会うと思わなかったわ。まあ、本人と会ってないんだけど。開けてみると、これ、なんかめちゃめちゃいっぱい入ってる。重たっ。これ多分自分のコレクションをくれたのかな。これ古文のポケモンカードが入ってましたね。ポケモン GO とかのカードかな。これオリパだ。アクエネ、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 アクエネです。で、最後だけなぜかハイドアクエネルギー、おもろい。最後ハイドアクで締めるのおもろいね。昔のハガネーネ、ハガネーネ、これ全部ハガネーネでしょ絶対。ハガネーネ、ハガネーネ、ハガネーネですね。あ、遊戯王カード、遊戯王カードも入ってました。これ懐かしいな。ほんで右手に剣を、左手に、あ、違うね、右手に盾を、左手に剣をか。懐かしい。攻撃力と守備力入れ替えですね。これオリパがあったんだけど、これめっちゃ面白いんだよね、これ。この文章俺超好き。使い物になりますようにって。使い物にならないは聞いたことあるけど、使い物になりますようには文章としてめちゃくちゃ好き。使えるカードだったら嬉しいなとかじゃなくて、使い物になりますようにはめっちゃ面白いわ。で、ちょっとその使い物になるか分かんないカードちょっと見てみます。せーの、ドン。え、いいカードよ。マギアナと海竜の EX だね、入ってました。
うん、こういう古いカード好きよ俺。使い物になりましたよ。おもろいな、大好きだよ本当にこの文章。使い物になりますように、ありがとうございます。まだあるんで見ましょうか。これも新しいオリパかな。うん、1枚だけ入ってた。せーのドン。あれ、お、あ、これユニットエネルギーだ。鋼雷超エネルギーのやつよねこれね。おお、ユニットエネルギー UR 入ってました。 UR 嬉しいです、ありがとうございます。これはコレクションに入れよう。かわいい、オリッパ。え、丁寧だなこれ、すげえ丁寧。遊戯王ポケカオリッパって書いてある。遊戯王オリッパ見てみるか。最近遊戯王プレイングとしてやってないからちょっとわかんないカード出てきたらあれだけど、見てみるか。それでは見ていきましょう。ドン。お、ブルーアイズ、ブルーアイズ。あら、懐かしい、これこれめっちゃ懐かしい、このウルトラレアのブルーアイズ。いや嬉しい、俺ブルーアイズ好きだからね。ブルーアイズ、うわ、オッドアイズ、ペンデュラムドラゴン、懐かしいね。あ、この辺は俺わかるわ。え、ホープ。あ、リンクリボー。これはわかんない。これ誰だこれ。あなた誰、名前長。 DDD 超仕様ダークネスヘルアーマゲドンですね。長い。え、これもちょっとわかんないな。これ誰だこれ。え、 DDD 疾風大王エグゼクティブアレクサンダー。エグゼクティブってマネージャー以外で久々に言った。あ、ブルーアイズ。このオリパにもう一枚入ってた。これ見てみよう。せーの、ドン。あれ、あ、これディープアイズホワイトドラゴンだ。おー、すごい、俺がブルーアイズ好きだっていうの分かってくれてるんだこの子、ありがとうございます。うわー、ディープアイズのウルトラレア出ましたね、ありがとうございます。それじゃあポケカオリパ行こう。1、2って書いてある。1から見よう。それではオリパ1、せーの、ドン。あ、ドンって言ってドンメル出たかと思ったら、これよく見たらこれメタモンじゃん。ここにメタモンマークがあるんですけど、このドンメルね、ちょっと剥がしちゃうか、面白いから。これね、ここシールになってて、剥がすとペラペラーってやるとメタモン出てくるんですよ。これさ、この仕様面白いよね。ドンメルは ここに貼れるっていう、こうおでこにドンメルを貼りながら開封動画ができるっていうね。メタモンいいですね。その他にはラティアス、ラティアス、レシラムの25周年、鳳凰25周年。おお、クロバットブレイク出ましたね。クロバットブレイク、バルジーナの、ブレイク、これはいつの時の、あ、目覚める超王の時のブレイク進化ですね。そして最後は、あ、ミカルゲの CHR かな、いいですね。おお、最近 CHR もね高騰傾向にあるんで、うん、ありがたいです、ありがとうございます。そしてポケカオリパに開けてみよう。見ていきましょう。せーの、ドン。はい、翡翠丸マイン、イオルブ VMAX、 モルペコだこれ、モルペコ V ユニオンが入っていて、ラブトロス V ですね。ここは WR で揃えてきましたね。あ、これトリプル R か、ありがとうございます。すごいいろんなカードが入ってますね、マジでこれは面白い。多分皆さんからのプレゼントでこれデッキ作れますよ。ちょっとドンメルかゆくなってきた。もう一箱ね、でかいのがあるんですけど、これをパパッと見れたらいいなと思ってます。パパッと見れるかな。リアクション取っちゃいそうなやつしか入ってなさそう。おれー、出ました。それでは見てみよう。ドスン。あ、ちょっと待って、これリアクション取らざるを得ないかも。ちょっと待って、これやばいぞ。ちょっとやばいことしてる人いる。マジで、マジでこれ、え大丈夫これ。バラパックもだ、いけませんわこれ。スペシャルデッキセット、リザードンブイスター &VS レクーザー VMAX、 これも懐かしいな。俺が多分始めた頃ぐらいだな。待って、ちょ待って、どなたこれ、大丈夫これ本当に。ちょっと待って、え、これ何、え、引退ってこと、そういうこと、え、違うな。はい、ちょっと愛のある手紙、これね、さっと読めそうなんで、ちょっと動画で紹介します。シルクさんへ、初めて手紙を書きます。まず、ご結婚おめでとうございます。ユンちゃん、泣かせないでくださいね。結婚祝いとして少しばかりで申し訳ないのですが、段ボール3つほど送らせてもらいました。あの、段ボールな、全然少しじゃないですよ。ユンちゃんと2人で開けていいし、動画として使ってもらってもいいです。いつも楽しい動画ありがとうございます。暑い日が続きますが、体調に気をつけてください。はい、え、見せますね。シャレならんくないこれ。え、こんなボックス届きました。はい、え、まずね、 EV ヒーローズ2ボックスです。大丈夫マジで、ありがとうございます。めちゃくちゃ貴重なボックス、2ボックス。タイムゲイザーね、あの、ここからあのクレセリアが出てきますけど、パラダイムトリガー2箱、ルギアが出たやつね。で、今もレジドラゴンも強いし、ルギアも強いんで、あの、あと森の封印石とかも入ってるやつですな。俺、ポケモンカード151、2ボックス。なぜ全部2ボックスですか。多分ユンちゃんと開けてねってことなんだろうね。スカーレットバイオレットの、こちらスペシャルセットですね、うん、これはダメでしょ。シャイニースター2箱、うーわ、わかりました。ちょっとあの
コメントで書いてあったんで、お手紙でそう書いてあったんで、これはユンちゃんとあげます。これユンちゃんと一緒に1ボックスずつに分けて開封します。これはちょっとえらいこっちゃだな。はい、ありがとうございます。泣かせないように頑張ります。てな感じで以上でございます。未開封ボックスだけでもとんでもない量来ましたね。ポケカもで、他にもね、今回はちょっとね、ネットフリックスさんからも入ってたりとか、結構今回はカードが多かった。てか全部カードですね、今回のプレゼント。このデッキシールド、いただいたやつはね、これデッキに使うというか、開封から出たレアリティの高いカードここに入れるように使わせてもらいましょう。いや、ちょっとこれ壮絶だ。いやー、すごいな。しかもね、シャイニースター V バラパックでもいただいてるんですよ。とんでもねえなこれマジで。いや、これ怖いな。まあでもいただいて動画で開けてくださいって言われたんで開けます。今度こちらの動画撮らせていただきます、ユンちゃんとね。はい、ということで、今回の、プレゼント開封はカードだらけでしたけど、楽しんでいただけたと思います。はい、皆様本当にいつも、プレゼントありがとうございます。今後ともね、ロードシルクもフィッシャーズも、頑張っていきます。そして、妊娠発表もさせていただきましたし、そして、結婚発表もさせていただきましたし、守るものが増えながら、そしてなんかこうどっか、ラフなところもし回したらね、皆さんに求められたらお届けできるかなとは思うんで。ということで、僕はね、メンバーも、それこそユンちゃんも支えていますけど、僕を支えてくれてる方々も本当にいっぱいいて、それもね、視聴者さんもいっぱいいるので、本当にいつも感謝しております。ありがとうございます。ということで今回は以上になります。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それでは。